皆さんこんにちは、翔です。お久しぶりです。今回はね、体張っていきます。今回は、こちら、皆さんも大好き、じゃがりこサラダ、味は関係ないんですけど、こちらを使ってね、鼻にね、入れて、くしゃみをしていきたいと思います。出たら僕の勝利ですよ。見ていきましょう。この動画ね、結構汚いので、見る人は、見たくない人はここでストップです。それでは行きます。まずは開けます。普通のね。弟いますね、二人。静かにして。はい、たくまる。一応ね、たくまるも YouTube やってますんで。ぜひともご覧ください。お願いします。チャンネル登録よろしく。チャンネル名ね、忘れたっていうか長すぎだから。とりあえず一本普通に食おう。ということでやっていきます。これだけじゃ面白くないんで、ティッシュでもやってみましょう。じゃあ、ちょっと作っていきます。ティッシュ1枚、プリーズ。はい。ついでに、一応持ってきて。最初に出たのこれです。僕は、狼。これね、結構エロいんですけど。こんなだけです。ぜひとも買ってみてください。でした。そこで、僕ね結構作るのうまいんですよね。先っぽこうやってこんな感じでこうやってして、こうやってどんどんやってっての、はい、完成。それ柴田でしょ。柴田はプロレスですよくいらない。タック押さえてよ。チャーンということで、こっち来ていきましょう。いきます。絶対出るんです。わかりますか皆さん。ママに行ってきて。こっち行って。絶対出ます。ということで、じゃがりこいきます。これが、あれですよ。いきます。汚いですから、ここでストップですよ。見たくない人は。いきます。あれ俺じゃあ鼻にピーナッツでも入れる。出た出たということで、遊びましょうか。じゃがりこで。皆さん、こんにちは、翔です。皆さん、こんにちは、翔です。今回はこちらを紹介していきたいと思います。ということで、今回はこれで終わりです。チャンネル登録、高評価などよろしくお願いします。皆さん、さよなら。